と取り出すことはできません。事故防止のために皆様のご協力をお願いいたします。それでは電車内へ列車出発します。電車の清掃作業について解説いたします。今、皆様が体験中の水洗いは3日ごとに行っています。また、1週間に1回程度、薬剤を使用して洗車を行っています。電車の側面は洗車機で洗えますが、正面と連結部は洗車機のブラシが届かないため、人の手でブラシを使って洗っています。車内は釣り線、手すり、窓、蛍光カバーなどの清掃や車内のクリーナーがけ、人のワックス掛けなどを定期的に行い、いつもきれいな電車を目指しています。帰りにもう一回。電車は進行方向を変えて停車機を通過します。
乗された位置まで戻ります。降り口は皆様がご乗車された扉です。電車とは係員による降車の案内があるまでしばらくお待ちください。お降りの際はお忘れ物のないようお足元にご注意ください。また電車お降りの後は写真撮影などで立ち止まらず、前の方に続いて出口へお進みください。本日は阪急レールウェイフェスティバルにご来場いただきまして誠にありがとうございます。電車体験の他にも様々なイベントを実施しております。ごゆっくりお楽しみください。